三重と和歌山の間を流れる熊野川。水難事故を防ごうと川舟ツアーを行う観光船事業者を対象にライフジャケットの点検や船からの連絡体制などについて安全指導が行われました。三重県警の水上警察隊と中部運輸局らの職員らが三段ボと呼ばれる川舟に乗って航路の安全や事故が起きた時の対処方法などを確認しました。